中米コスタリカの熱帯雨林。ここは恐ろしい動物たちがしのぎを削る緑の魔境。樹上の恐怖ジャガー。強靭なジャンプ力で襲いかかる獰猛な肉食獣。夜に現れる治水コウモリは狂犬病をばらまく密林の吸血鬼。そして大蛇ボアコンストリクター。体長は4メートルを超え、時には人間をも絞め殺すといいます。しかしこの森にはこれらの動物さえも恐れをなすジャングル最強の生物、黒い悪魔が住んでいるというのです。我々はコスタリカ北部に広がるサンタロサ国立公園に足を踏み入れました。生い茂るジャングルを切り開きながら前進を続ける取材班。しかし辺りは静まり返り、黒い悪魔の痕跡すら見当たりません。我々はさらに奥地へと足を踏み入れます。その時です。茂みの奥、地面から響く不気味な音。それは森の奥から湧き出したアリの大群。その数はどんどん増し、一つの巨大な生き物のように瞬く間に地面を埋め尽くしていきます。これこそが中南米のジャングルで最強の生物と言われる軍隊アリです。何匹いるのか見当もつきません。地面を這い回る姿はさながら黒い絨毯のようです。群れの行方をじっと見守っているこのアリはクワガタのような大きな牙を持っています。これが兵隊アリ、いわば軍団の見張り役。もしも群れの行く手を邪魔するものがあれば、その強力な牙を振りかざし攻撃します。そして大半を占めるのが働きアリ。しかしただの働きアリではありません。実は一匹一匹が全て優秀なハンター。これが軍隊アリの真の恐ろしさなのです。軍隊アリの大群は幅20メートルほどに広がり、徐々に獲物たちを取り囲んでいきます。嵐のように現れた大群に森中がパニックに陥ります。すべての生き物が彼らの恐ろしさを知っているのです。こちらでは別の種類の小さなアリたちが巣を捨て、幼虫やさなぎを抱えて逃げ出しました。そして逃げ遅れた者には恐ろしい結末が待っているのです。最初の犠牲者はキリギリス。どんなに暴れても軍隊アリの牙から逃れることはできません。払っても払っても次々にまとわりつく。おびただしいハンターは自分より何倍も大きなキリギリスをあっけなく餌食にしてしまったのです。静かなジャングルはまるで地獄絵図のような光景に変わっていきます。一度狩りを始めたらもう誰も止められません。辺り一帯の生き物を根絶やしにするまで狩りは続きます。軍隊アリにはこれといった天敵が存在しないと言います。たとえそれが恐ろしい毒蛇であっても凶暴な兵隊たちは襲いかかります。高い木の上に巣を作ったスズメバチ。修羅場と化した地上をよそに、ここでは子育ての真っ最中。しかし軍隊アリに褒めこぼしなどありません。彼らは地面とつながっていればどんなところでも登ってくるのです。瞬く間に蜂の巣はアリに占拠されてしまいました。数に物を言わせて成虫を餌食に。
そして間もなく羽化するはずだったサナギや幼虫も次々に引きずり出されてしまいました。助かった蜂たちは虚しく飛び回るしかありません。軍隊アリは全く恐れる様子を見せません。ハサミを振りかざしてサソリが威嚇したところであっさりと撃退。サソリの毒針もこの数を相手では全く役に立ちません。それどころか逆に軍隊アリたちがそのお尻に持つ毒針を突き刺しています。毒で身を守るサソリが毒の恐ろしさを嫌というほど思い知らされたのです。軍隊アリの毒は筋肉に作用し、獲物の体をドロドロに溶かしていきます。こうして生き物たちはアリたちの食料になるのです。やがて軍隊アリたちは手に入れた獲物を次々に解体し始めました。狩りが終わるとハンターたちは今度は運搬役となり、食料を巣に運びます。長い足を生かし獲物を抱えるようにして運ぶのが彼らの特徴です。ハンティングの後だというのに全く疲れを見せず、ものすごいスピードで運んでいきます。しかもここで驚くべき連携プレーを見せるのです。なんとアリたち自身が橋となり仲間の通る道を作っています。誰が指示を出しているわけでもありません。しかしこの組織力が軍隊アリの繁栄につながっていることは間違いないのです。この隊列は時に100メートル以上にもなるといいます。しかしこれほどの大軍が身を休める巣は一体どこにあるのでしょう。我々は地面に伸びる黒いラインをたどることにしました。取材班はジャングルの中を突き進みます。そして今回協力してくれた研究者の足が止まりました。私たちの前に現れた軍隊アリの巣、それは驚くべきものでした。